わかった。やっぱりセレカの特製調味料は最高だな。とはいえずっとこの調味料には頼っていられないけどね。誰かさんがいっぱい食べるせいでもう残ってないし。そうか、ここでは料理スキルを上げる必要があるってことか。何か言ったかい、キリト。いや、なんでもないぜ。どうでもいいが、セルカというのは？僕の友達の妹なんだ。とても真面目で優しくて料理上手ないい子なんだよ。そうか。どうしたの？いや、おそらく私がお前たちとザッカリアで別れればに、その娘にはうまかったと感想を伝えてほしい。わかった、伝えるよ。メディナってどこから来たんだ？お前は何の脈絡もなく話に割って入ってくるんだな。いや、普通に気になるだろう。なんか雰囲気とか服装の感じがユージョやルーリットの村の人たちとは違うからさ。お前たちが知る必要も私が語る必要もない。意味深にされると余計に気になるな。ああ、もうムカつく、面倒くさい。別にどこから来た人間であろうと関係ないだろう。どうせすぐに私たちは別れるんだし。わかった、余計な詮索はしないよ。ムカつく。おやすみ、メディナ。ユージョ、枕になるもの持ってないか？持ってないよ。カバンを枕にすればいいんじゃない？ねえ、カバンだとゴツゴツしそうだな。ギガスシダーの枝入れてるし、頭に刺さったらどうするんだよ。つべこべ言っていないで早く寝ろ。はーい。じゃあ今度こそおやすみ、メディナ。まったく、なんであんなムカつくやつらと野営などすることになったのか。私はただ一人でこの旅を始め終わらせる気でいたのに。そう、私たちが失ったものを取り戻すために。やっぱり父親は強いな。いつまで経っても叶わないや。オルティナノスケの家訓は強く正しくあること。ここ父
父上なんて大嫌い。欠陥品のオルティナマスケになんて生まれたくなかった。そうかもしれないな。おお、メディナ嬢、この旅はご愁傷様でしたな。大方遊び歩いていたのでは。治療地を所有する二等借子が貧しいなど考えられない。オルティナノス殿との別れは済んだ。これにて立ち去らせていただこう。シチュウ、私はメディナ・オルティナノス、あなたの残した剣で聖豪騎士となり、必ずやオル、メディナ、おいメディナ、大丈夫か？すごくうなされてたみたいだけど。別に何でもない。冷や汗びっしょりだよ。本当に大丈夫？少し夢を見ただけだ。待たせたな。それでは早く出発するぞ。え、朝飯食ってからだろ。なんでお前はそんなにも食事を重要視するんだ？誰かさんが僕の腕を枕にしたせいで筋肉痛だよ。悪いな、枕がなかったからしょうがなかったんだ。理由になってないし、僕の腕は枕じゃない。まったく。よし、それじゃあ出発だ。メディナ、大丈夫？え？さっきからちょっと様子が違う気がして。余計な世話だ、問題はない。そう、ならいいんだ。さてと、うん、頼みたいことがあるんだけど。しょうがないな。ありがとう。よろしく。
失礼。大丈夫。
ありがとう。ありがとう。はい。助けてくれなあ、はあ、頼んでもいいですかなあ、よろしくな。
ありがとう。なあ。またな。なあ。ありがとう。それじゃ。はい。よろしく。私たちの勝ちだ。ありがとう。あの、ありがとう。
た。ここがザッカリアの町。ってことはメディナとはここでお別れか。ああ、そういうことになる。礼を言うつもりはないが、貴様たちのおかげで興味深い旅になったのは事実だ。素直じゃないな。またそんなことを。相変わらずムカつく男だ。それでは失礼する。本当に言っちゃったね。あいつにもきっとやらなきゃいけないことがあるんだ。それは俺たちも同じだろ。うん、そうだね。よし、それじゃ行くか。ブーリットの村を出発した数日後、俺たちはザッカリアにたどり着いた。そしてザッカリアで衛兵隊への入隊審査を兼ねた剣術大会が5ヶ月後にあると知る。衛兵隊に入隊できるのは大会の東西ブロックを勝ち抜いた2名のみ。俺たちは大会に備え、ザッカリア近くの農場に身を寄せながら日々剣の腕を磨いた。そして運よくブロックが東西に分かれた俺たちはそれぞれに優勝を目指す。途中、俺の対戦相手になったイゴームという貴族の男が仕掛けた罠をアインクラッド流剣術で跳ね返し勝利し、無事俺とユージオは共に優勝を果たし、衛兵隊への入隊許可を得る。そして入隊から6ヶ月後、定律集権学院受験に必要な推薦状を得た俺たちはノーランガルス定律集権学院の入学試験で上位12名以内の成績を収め入学した。上位12名の初等練士はそば好き練士となり、その年の上級集権士からそれぞれ指名されて選ばれることになる。俺を選んだのは上級集権士自責、歩く戦術ソーランことソルティリーナ・セルルト先輩。ユージを選んだのは俺たちと同じく衛兵隊出身のモサ・ゴルゴロソ・バルト先輩。俺たちは集権学院で2年を学び、卒業後四帝国親善剣術大会で勝ち抜き聖号騎士となることを目指している。聖号騎士となればこの世界を管理する氷協会の中枢セントラルカセドラルへと潜入できる。ユージョは幼馴染アリスを助け出すため、そして俺は
外部との連絡を取るために。こうしてそれぞれの目標を胸に修験学院での生活は幕を開けた。まさか修験学院で剣技や神聖術だけじゃなく歴史についても勉強できるとは思わなかったな。なんでそんなにも楽しそうなんだよ。僕は歴史が好きだし勉強なんて久しぶりだから。キリッ、試験もあるんだろ。ここに来てまで試験勉強することになるとは。ここに来てまでって？え、あ、いや、なんでもない。それにしても未だに実感が湧かないよ。君と二人で入学試験を突破して今ここにいるなんて。でも遊女はザッカリアの衛兵隊でも活躍してたじゃないか。随分強くなったぜ。まだまだだよ。入学試験の成績はキリトの方が上だったしね。おいおい、俺はこれでも友情の師匠だぜ。そうかそれはそうだね。何はともあれお互い入学試験の成績で12位以内に入れてよかったよ。でもそば好き練習なんて制度があるとは思わなかったな。そうだよね、僕も驚いたよ。最後の月にある進級試験に合格し、学院の2年時に上がった高等練習の中でも特に試験でいい点を収めた12名は上級修験士と呼ばれる特待生に任ぜられる。つまりえりすぐりのエリートと言っていい。上級修験士には身の回りの世話や稽古の相手をするそば付き練士が一人ずつつくことになる。そして新入生である初等練士の中で入学試験成績が上位12位以内に入った者はそのそば付き練士になる。上級修験士には12人しかなれないなんて相当厳しいね。ああ、でも俺たちはそば付き練士になった。寮の清掃や雑務は免除される。しかもその優秀な上級修験士の稽古の相手をできるんだ。剣の腕を磨くためにはぴったりの環境だぜ。あ、どうしたユジオ。キリト、僕たち大事なこと忘れてるよ。大事なこと？キリトも僕も上級修験士の先輩から授業が終わったら部屋に来いって言われたじゃないか。急ごう。って言っても僕は上級修験士の男子寮、キリトは女子寮だけどね。確か約束の時間は授業が終わった後次の時告げの鐘が鳴るまでだったはずだ。お互い、ああ、じゃあまた後で。お前をそば好きに任命した時に自己紹介は済ませたが、改めて挨拶をしよう。私は上級修験士ソルティリーナ・セルルトだ。1年間よろしく頼むぞ。俺はキリトです。こちらこそよろしくお願いします。私のそば好き練士としてお前にはこれから
毎日私の稽古に付き合ってもらうことになる。その他にも部屋の掃除や身の回りの世話など雑用を頼むこともあるだろう。わかりました。先輩のお役に立てるよう最善を尽くしたいと思います。それは心強い。私もこの1年間お前に私の知る全ての武術を教えるべく努力したいと思う。それでは早速だが、今日は私の稽古に付き合ってもらおう。まずは好きに打ち込んできてくれ。好きにですか？ああ、私は入学試験で見たお前の剣が気に入っているのだ。だからこそこうしてお前と剣を交えてみたくてたまらなかった。ソルディリーナ先輩は上級修剣士の中でも自責に位置するエリート中のエリートだ。そんな先輩がなぜ入学試験の成績が7位だった俺を。どうした？早く来い。はい。
よくやったぞ。やはりお前は入学試験で見た通りいい筋をしている。いえ、先輩の件を受けるのがやっとでしたよ。それでリーナ先輩、さっき俺の剣を防ぐときに使った技は何ですか？あれはセルルト流の極意、滑水という技だ。相手の打ち込みを刀身で滑らせつつ受け流し、そして相手の体勢を崩す。なるほど、予想外の動きで思わず圧倒されてしまいました。これが我が家に伝わるセルルト流だ。セルルト流。ディリーナ先輩の剣はこの世界の中でこれまで交えてきた剣とは違う。そう、この剣は勝つための剣だ。入学試験で多く見たノルキア流よりも早く確実に相手を追い詰める。先輩、ぜひ俺にもその流派の技を教えてください。それはしかし。もちろん無理にとは言いませんけど、セルルト流には他の流派にない実践的な、俺が求める強さがあると感じたんです。分かった。1年かけてお前にセルルト流の技を教えよう。では今度は私の番だ。お前の剣技について教えてくれ。これまで見たどの流派とも違うあの見事な技、一体お前の流派は何なのだ？俺の流派はアインクラッド流です。ほう、良い名だな。これからお前に見せてもらうアインクラッド流の技を楽しみにしているよ、キリト。ありがとうございます。俺も先輩の剣術指導を受けて精進したいと思います。教えるのは剣だけではないぞ。鞭や他の武器を使った戦闘の相手もしてもらう。本当ですか？ああ、楽しみにしていてくれ。それでは今日の稽古はこれで終わりだ。疲れているところ悪いが、少し休んだ後お前の相棒も連れて私のところに来てほしい。ユージョンですか？そうだ、二人が揃ったらまた説明する。わかりました。それではユージョンに声をかけてきます。あ、よろしく頼むぞ。それからキリト、私を呼ぶときはリーナで構わない。え？家族や友人は私のことをそう呼んでいる。お前ともこれから長い付き合いになるであろうからね。わかりました、リーナ先輩。うむ、ではまた後でな。ユージョ、お疲れ。ちょっといいか？う
何キリト大丈夫か、かなり疲れてるみたいだけど。ゴルゴロッソ先輩の指導はすごいよ。これから1年間みっちり鍛えられそうだ。あ、そうか、大変そうだけどよかったな。疲れてるところ悪いんだけど、ソルテリーナ先輩から呼ばれたんだ。一緒に来てくれ。え、僕も一緒に。まあ詳しいことは二人揃ってから説明するってさ。わかった、用意するよ。リーナ先輩。来たか、二人とも。ソルティリーナ先輩、はじめまして。ユージオ初等練士です。よろしくお願いします。ああ、ユージオ、こちらこそよろしく頼むぞ。それでは、二人揃ったことだ。私がお前たちを呼んだ理由を話そう。実は、王都セントリアの衛兵隊から修剣学院へいくつか仕事の依頼が出されてな。衛兵隊からですか。近年、獣の様子がおかしいという話を聞くだろう。それで溢れた仕事が修剣学院に来ているというわけですか。ああ、だが名目上は課外授業という形になる。それってなんだか衛兵隊に都合よく使われているような気がしますね。そう悲観的になるなよ、ユージよ。面倒くさい申請書なんかを出さずに北帝国を自由に歩けたり実戦を積んだりできるんだぜ。まあそれもそうだね。そう思うと悪くないかも。学院から今回の課外授業は最低3人で組を作ってから参加するようにとの要請があってね。聞くところによると獣の数が多いためにそうなったらしいんだが。なるほど、それで俺たちは。ああ、ゴルゴロッソからもユージオに実戦を経験させる良い機会だから声をかけてみてくれと頼まれてな。二人が良ければ私はこの課外授業を受けようと思う。もちろんです、やらせてください。はい、僕もです。分かった。それでは私は課外授業を正式に受諾する旨を学院に伝えてくる。それまでにキリトとユージオで必要なものを揃えてきてくれないか。わかりました、二人で揃えてきます。よろしくな、二人とも。そういえば頼む。わかりました。あの、いいですか。おい。ところで、
久しぶりだな、メディナ。え、メディナ？本当だ、メディナだ。剣技を磨くって言っていたし、君もやっぱり修剣学院に入ったんだね。話は終わり？私急いでいるから。 おいメディナ、久しぶりに会えたんだし、積もる話も。語るような思い出はない。そんなこと言わないでくれって。ユージオとも何度もメディナの話をしたんだぜ。うんうん、僕たちも剣術大会や衛兵隊での暮らしで忙しかったんだけど、メディナの方はどうしているのかなってキリトと話したりしていたんだ。貴様たちと過ごしたのはほんの一時だけ。私のことを話す義理はない。どうしちゃったんだよメディナ。これはこれは、見てみろウンベール、あれがオルティナノスケだ。相手は平民とはいえ冷たい人間ですな。貴族である我らでさえ話しかけるのをためらってしまう。仕方あるまい。オルティナノスケは一般的な貴族とは違う特別な一族なのだ。ですな、共に過ごす学院生活が楽しみで仕方ありません。私もですよ、アンティノス殿、ジーゼック殿。少々言い回しに違和感を覚えましたが、お二人のオルティナノスを称える言葉、確かに受け取りました。行くぞ、ウンベール。メディナは貴族だったんだね。ああ、だから剣術大会には出なくとも修剣学院の入学試験を受けることができたんだ。とはいえ、追いかけよう、キリト。ああ、メディ…ムカつく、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 ムカつく。メディナ…いたのか、キリト、ユージオ。違うんだ、今のはついライオスたちの言葉に怒りが抑えきれなくて。すごいな。え、特に最後の連撃からの一撃、一体どういう技なんだ。方法はわからない。気づいたらできていたんだ。私のあんな言動を見ても聞くのは技のことか。メディナがらしくない行動を取ったからってそのことを気にして態度を変えるようなことはしないよ。確かにそういう男だったな、キリトは。こんなところにいたのか、メディナ。何か用ですか。お前とはもう一度話し合っておくべきことがあると思ってな。放課後私に会いに来い。いいな。分かった。今のって…気にするな、ただの知り合いだ。本当だ、疑うな。分かった、信じるよ。うん、僕もだ。相変わらずだな、貴様たちは。懐かしいだろ。多少な。改めてもう一度会えてよかったよ、メディナ。うん、これからもよろしくね。
よし、ありがとう。はい、よろしく。なんだ。いらっしゃいませ。どうぞ。さてと。うん。リーナ先輩、お待たせしました。うん、二人とも課外授業への準備は万全か？はい、任せてください。いつでも大丈夫です期待しているぞ。さて、それではみんなで協力しつつ課外授業をこなすこととしよう。そうだ。え？ちょっと。
なんだい？はい。なあ、あの、はあ、ん？ちょっと、あの、うん、はい。それじゃ、なんだい、よろしく。なんだい？ん？あの、はい。ああ、ありがとう。はい。あ？ちょっと、うん、よろしく。さてと、
ちょっと、はあ、あの、いいぜ、ありがとう。はあ、あの、はい。ありがとう。はい。
ありがとう。あの、
ありがとう。なあ、ちょっと、ありがとう。なんだい？
ありがとう。ん？ああ、はい。なあ、ありがとう。